圧倒的な実力を誇るドジャースだが、相次ぐ負傷者の離脱によってワールドシリーズ制覇は難しいとの見方もある。ポストシーズンの先発ローテーションの中でも、第1試合はフラーティが出場するだろう。しかし、フラーティはここ3回の先発では不安定な投球を見せ、14イニングを投げて失点10を記録している。また、山本は負傷から復帰したばかりであり、第1試合を任せるのは難しい。先発陣に不安があるのは誰が見ても同じでポジティブな要素はほとんどないが、5回に失点くらいで持ちこたえてくれればいいかな。先発陣だって大化けする可能性もあるし、いざという時には早い回からブルペンの起用も考えているはず。中盤まで3点前後の失点であれば、勝機はドジャースにある。去年のドジャースもシーズンは圧勝でポストシーズンに挑んだが、目を覆うような散々たる衝撃的な敗退だったから。やっぱり投手力が充実してるチームが有利かな。投手陣だけ見るとドジャース有利とはならない。ピッチャーの出来が良ければ、そうそう打ち崩せない。確かに投手陣は大変厳しいものがあるが、一番大谷が求心力となり打線さえ活気づきチームが勢いづけば、投手陣も奮起しワールドシリーズへの進出は十分に可能だ。望む形ではないかもやけど、打線はトップ級やし勝率もメジャートップ、ユーラーも復活の気配やしブルペンもそれなりに強い、普通に全然戦えると思うよ。今季のドジャースは、負けれないという追い詰められた時は特に強いしやってくれるでしょう。先発投手陣を使うにしてもブルペンデーのつもりで早い見切り、もしくはスターターを使うとか成功法とかも考えないといけないが、いずれにしろロバーツ監督の采配が重要。フラハチや山本にビューラーと素晴らしい時もあったのだから、ポテンシャルはある。それが10月発揮できるかの問題。投打でこれだけ怪我人が続出して、メジャーリーグ全体で勝率1位なのだから大したもの。現状は戦力的に不利な状態だが、短期決戦につき何が起こるかはわからない。この投手陣で下馬評をひっくり返せるようであれば、これほど痛快なことはない。ここ3年は期待を裏切ってきたが、今年は逆境にあることが幸いするかも。